ハンドメイド作家さんっつうのはもう絶対そうね。そのイメージってめちゃめちゃ大事なんだ。あの人だって、もうポーチだけやっててみ。もう、ポーチの人って言われるから。そういうのね、アイコンって言うんだけど、そのポーチの人っていうアイコンってさ、例えばだよ、クマさんのポーチの人っていうアイコンって言ったらもうあなただけのアイコンになるんだ。ものすごい強い大きな武器になるんだよ。動画作るにしてもそう。クマさんのポーチの人だって覚えてもらえる。名前とか顔とかよりまずそこで覚えてもらえるが大事なんだ。そのためにも狭く。まずは狭く。狭くしたところからちょっとずつ広げていくイメージね。